次はリボンの周りに茎と葉っぱを足していきます。リボンの周りに茎と葉っぱを足していきます。その後リボンを描いていきます。その前にここのとこ忘れてました。今の葉っぱの葉脈を入れた同じ色です。これでちょっとこう絡むように茎を描いてみました。次はリボンをもう一回塗ります。2回塗ることでムラが少
少し消えるような塗り方になります。ではこのピンクを、ローズピンクを使っているんですが、こちらの色をリボンに使っています。これを溶きます。この間のように何もついてないスポンジでちょっと絵の具が溜まってるようなところがあれば吸い取ります。ではこれで、全体リボンの色も入りました。これで一度調整します。で先端の方にもちょっとつける程度に色を入れます。